首を優しく。おお、大丈夫。なんかすごいその子だけ静かなイメージがある。あれ、ちょっと言っちゃった。不意をついていく。あれ、あ、ちょっとこっちは。はい。当選。ちょい。ここシューってなるのね。参加しますか。3匹です。この子一番登るよ。落ちる。好きだよね。いや乗り越えて。一人で普通に登ってる。おおっと危ないよ。あれが。うわ。おお、何激突してんの。本当だ、フリッパーずらされた。フリッパーになんで収まってんの。ダメ。これはダメ。ちょっとだけ。おお。そして止まれないんだね。